せめて傷は消してやろう。いつも綺麗にしていたからな。服まで綺麗に、まるで寝てるみたいですね。宮川、みんなで送り出してやろう。タマホメ。ミヤカ、戻ろう。ミヤカ、戻ってヌリコにお別れをしてやるんだ。それに俺たちは動かなくちゃいけねえ。新座法を1秒でも早く手に入れねえと。嫌だ。なんでそんなにあっさり言えるの。その新座法を手に入れるためにヌリコが。意味ないよ、全然意味ないよ。スザクを呼び出すために人が。もうできない。私もうできない。タマホメ、やだ。タマホメ、痛いよ。離して。タマホメ、やだ。ヌリコを見ろ、ミヤカ。いや、見るんだ。ヌリコの死を無駄にするのか、お前は。何のためにヌリコが命を懸けたのか、一番分かってるのはお前じゃねえのか。ミヤカ、いつも通りの綺麗なヌリコに戻ってる。見てやってくれないか。悲しいな、寂しくなるもんな。すぐに元気を出すなんて誰も言わない。言えるわけない。みんな同じだ。悲しくってどうしようもないんだ。時間をやりたい。長い長い時をな。でも今はお前にそれを与えてはやれない。無理をしてくれ。悲しいままでいい。進んでくれ。ヌリコを安心させてやりたい。人は誰でもその人にしかない、その人にしかできない何かを持って生まれてくる。私、スザク七世の宿命を持って生まれてきたのを誇りに思うの。ヌリコは最後の一瞬まで七聖子として精一杯生きた。満足そうな顔なのだ。みんなに会えてよかった。ミヤカに会えてよかった。リコ、ちゃんとお別れしてあげるのだ。その腕輪はお前がもらったよね。ヌリコも喜ぶと思う。これあいつの神が入っとるやつやろ。一緒に埋めたるや。女らしいんか男らしかったんかわからんやつやったな。かっこよすぎるんや。うん、男とか女とかそんなんじゃない。ヌリコはヌリコだよ。ヌリコ、行くね。必ず手に入れるから。